お疲れ様です。お疲れ様です。浜地です。リュウセイです。Marukyoです。銀組でございます。よろしくお願いします。お願いします。はい。いやー、リュウセイさん。はい。今日何日ですか？今日ですね。はいはい。今日は7月の9日。はいはい。クレープの日です。クレープ大好きですよね、マルキョさんね。無限に食えます。マルキョさん無限シリーズ。無限シリーズ。無限に食ってもらいたいね。誰か一回食わしてよ、頼むから。いや、お金かかりそうだね。お金かかるね。ね、だからクレープ大丈夫？私大丈夫。あ、生クリームたっぷりだよ。いや、食べれって言われたら食べますけど。またクレープ生地にあんこのせればいいんだ。大好きやね。それってなんか八つ橋みたいだね。どっちかっつうとね。どっちかっつうと和菓子の方が。和菓子の方がね。クレープってでもなかなか食わないですよ。食べます？クレープバンダイで。新潟の何有名なとこあるんですか？有名なところが。もう昔からやってて。バスセンターのとこね。そう、バスセンター。美味しいのがあるんですね。パリパリなんです。リュウセイさんはどこで食べた？私ね、グアムだったかな。グアムで食べるんだ。あ、また挑戦シリーズ。海外。ちょっと海外行って調子乗っちゃっていけんじゃねえかなと思って食ったら。クレープの気分じゃなかったみたいな。ちょっとね、気持ち悪くなった。海外クレープでかかったのすっごいんですよ。海外サイズでかいですもんね。こんなの。それはない。それはない。ちょっとね、クリームが多すぎてうってなった記憶がありますね。クリームはダメだね。クリームあんま好きじゃないね。あれ自分で作れるんですか？クレープって。あれ多分なんかこう分かれば作れるんじゃない？なるほどね。じゃあ今度リュウセイさん作ってよ。クレープ？まあ皆さんクレープ食べていこう。今日ですね。今日は何回か来たキャンプ場なんですけど、そうですね。でも紹介してなかった。そうそう。今日キャンプ場紹介ですね。で、改まってキャンプ場巡りのラインナップに入れてなかった、もう私の一番最初にやったキャンプ場なんです。そう、始まりですね。海辺の森キャンプ場。そうですね。こちらのキャンプ場を紹介していくという動画を撮りますんでね。非常にいいキャンプ場ですね。めちゃくちゃ好きですね。また天気がちょっと悪いけども、それをカバーするようなこの環境アピールしてね、やってみますよ。お願いします。お願いします。
よいしょー。よかったよかった。はい、キャンプ場のこの海辺の森。そうです。いやー、なかなか楽しめるね、ここね。もうザ・キャンプ場ですからね。広い、超広い。グランピング施設行ってきたんですよ。あっちの方も行ってきたんですよ。まだまだ先やってね、もう行きたくないから帰ってきました。あんまり広すぎて。なんかでも歩き疲れる感じあるよね。施設もね、良くて素晴らしいですね。管理棟も良くて。なんか変わってましたよね、いろいろね。いろいろ変わってた。じゃあ最後いくよ。リュウさんの大事な評価お願いします。ここ海辺の森キャンプ場、まあトイレめちゃくちゃいいじゃないですか。で炊事場かなり綺麗、電波届くで、あとなんだろうな、搬入も楽ということで、くまみはくまみないですね。これクマい山じゃないもんね。海だもんね。たぬみはありますけど。たぬみなんでね。これタヌキ出てきますからね。なので星ですね。まあ星で申し訳ないんですけど。4.5です。4.5。よかった。高評価ね。もうここは素晴らしい。素晴らしいね。はい。まあ安定ですね。安定ね。まあ皆さん知ってると思うんですけど、来たことある人はね。まあ初めて来る人はぜひぜひおすすめです。本当におすすめです。じゃあそこでいいですか。動画ここまでしてきます。動画よかったらいいねボタン、チャンネル登録、コメント、高評価ぜひぜひお願いします。お願いします。それでは皆さんバイバイ。ファイト。毎度一発。ファイトってどうなの？ファイト。